今回はバロラントチャンピオンズソウル全ラウンド解説第3弾として、フナティック VS G2 の第2マップバインドを前回のヘイブンに引き続き全ラウンド解説していくのだ。今回も高評価コメントチャンネル登録お願いしますなのだ。その3つは無料スパチャなのだ。そして今回協力してくれたのは元バレルのメインコーチであるキールさんなのだ。 VCJ の最前線で戦ってきたコーチだけあって知識量も超多いし、コーチとしての仕事面でもめっちゃ優秀だしすごい人なのだ。概要欄に X も貼っておくからフォロー推奨なのだ。じゃあ早速解説を始めていくのだ。まず G2 は A はシャワーホールドのリテイク配置で、 B はスカイ月光 B ロングにおいて B ロンを固めに守る感じなのだ。フナティックはそれに対して B ロンスモークで B ロンの情報遮断しつつ、とりあえず詰め待ちから入ってるのだ。 B ロングで情報を取ってきます。あー、ここまで取れたのは大きいですね。ここの B ロングプッシュは相当噛み合っちゃったのだ。アルファイヤー、これは見えてないですね。このスピードで裏を取りに来るというのに気づけるかどうか。構成上裏が来る可能性が高いというのは分かっているはずですが、ぐるっと回っていくのはトレント・ジョナピー。最高のタイミング、ちょうど入る時っていうのは裏を見る余裕がないんですよね。ここ IC のかなり良いワンピックなのだ。1、2、5、取れた。最高のタイミング、ワープを使っていった。打ち方は黒に来る。ここ黒に来るが強くて人数イーブンになったのだ。ダークが即 TP の判断したのも偉かったのだ。これでフナはビールを手に負わせての最終 A にしたんだけど、ここでもやっぱり G2 は無理に B 行かずに A は守って B はリテイクの形で、こういう軟化情報なくてどっちかわからんみたいな時にちゃんと割り切って守れるのは前回のヘイブンでも言ったけど大事なのだ。バラバラで中途半端な守り方するのが一番ダメなのだ。スモークの中で滞在するのはボーサーです。スモーク抜きを行ってくるところに対してボスは設置に対してブレ返されてできなくなったから、もう時間きついのだ。 G2 はこの試合を通して B ロングとシャワーをしっかり抑えて設置は遅延するっていうセオリーをずっと守り続けてるのだ。ちょっとワンチャンありそうなの強すぎなのだ。仕方ないですね。目に裏を取りに行ったという判断が本当に、このラウンドはフナティックがマジでうまいのだ。これフナティックはさっきと同じ配置してる読みで動いてるのだ。まずランプにバッキーでエントリー、バッキーでランプを食してきました。その後ここで設置フェイクを入れて支援のためにゲロ入れてくるバイパーを釣って、そのバイパーにリジー当てて下がらせるっていうことをしてるのだ。それでバイパー下がらせた瞬間にシャワー前まで展開してるのだ。ここ奇跡的にボースターが生きてるのがかなり熱いのだ。ジャンプで少しだけ避けました。これはキールさんと話してて出た愚痴なんだけど、ヘブンにいるバイパーがスペクターってどうなんて話なのだ。クラシックに負けてるしスペクターはやっぱ弱いのだ。残り3名ですよ。ボースターもギリギリ生き残りました。こうやってショートとランプでリポジショニングできるのもこのバイパーカーテン強えなって感じなのだ。解除のためのスモークを張りました。IC に解除を委ねた。結局リテイク結構ぐだっちゃって時間ないのだ。このラウンドは最初のプラントフェイクからのリジーが上手すぎたのだ。本当に綺麗なセカンドラウンドのワンちゃんの掴み方だなって思うのだ。やっぱボースターは世界一の IGL なのだ。これがフナティックのデフォルトの形で、シャワーゼロの A ショートさん、フッカーと B ロングに1人ずつって配置なのだ。最初はこのホーンと入れてシャワーのチェックなのだ。基本詰め待ちで様子見から入るのだ。ホーンと壊されたし B ロンも取り来てたから、ここまではさっきまでと同じ配置かもって感じなんだけど、ここでリジーが来たことで配置が変わってることを理解して A が少し多そうだなってわかるのだ。それで A 用意っていう情報を与えたっていうのは G2 側も分かってるから、G2 はフナが A 用意から B ローテしようって言って B 行く読みで先にローテしてるのだ。そしてフナはそれをさらに読んで逆択で A 行ってるのだ。この時点でうまくて、に反応がありましたので合計3人が A に寄ってきます。ここでダークは上に乗ってワンピック、ダーク上からファーストブラッド、インスモークバーリンに対して、ここも設置フェイクだけ入れて待ち。しかもモッシュピットも使わせていますね。そしてワープ音が聞こえました。とにかく待つ、相手がスキル返してきたり勝負してくるのを待つ。これがフナティックだなって感じするのだ。フナティックはとにかく冷静で待つのがめっちゃうまいのだ。2人でのプレッシャーですがトレント打ち抜きました。ただ後ろからヒロ、
あとはトレント、うん、位置がバレています。これは苦しいでしょう。と位置がバレ て、マジで危なげなく取り切った良いラウンドだったのだ。フナティックこれで2本目というプレーに切り替えましたよね。ここはマネー的に相手にハーフアーマーが多いのを見て、アウトローでワンピックを狙いたいって感じのラウンドなのだ。A でアウトロー持ってるボースターがピック狙いたいから、開幕は B 側でアクションを起こしてるのだ。B ロングにスモーク入れてフッカーに本当なのだ。戦でファーストラウンドロータスの A サイトを取った後に動かなかった、うん、まあそれが結局は負けに繋がってしまったという。このアングルでロックすることでシャワーからローテする敵や A ショートの情報をチラ見しに来る敵を狩るつもりなのだ。そんな動きが目立ちます。これ多分ミニマップ見る感じクロニクルブラインドショットなんじゃないかと思うのだ。すみません、ちょっとクロニクルの明確な位置見えてなかったんですけど、読みは良いだけに当ててほしいなって感じなのだ。正直 IGL ってオケとか刺さる場所が分かるから持ちたいのは分かるし、ズンダモンも持つんだけど、まあ IGL と長物ってミニマップ見る都合上相性悪いのだ。ちなみにここの G2 のフッカーリテイクめっちゃうまいのだ。フナティックはアストラ落ちたからしゃなしでウルトで無理やり B 行くのだ。その先にはヒロが情報欲しくなるタイミングですからね。ここでフッカー2人いるのバレたからカーテン上げてサイト中に下がるのだ。モッシュも返してかなりいい感じに遅延できてて、味方の寄りが間に合いそうだったんだけど、クロニクルに目抜きされてさらにもう1キル持ってかれて壊滅なのだ。この試合全体を通してクロニクルマージで強いのだ。最後 B木抜きがなかったらまた結果は変わってたかもなのだ。あとちなみになんだけど、この試合のヒクロニクルは誕生日なのだ。誕生日バフでマジで最強の男になってるのだ。スラッシュヒット、クロニクルエースチャンス。そしてカバーのダークです。カバーにいるのは分かっていましたからね。このラウンドもまた0、3、1、1のデフォルトの形なのだ。いつもの通り最初は爪待ちからなのだ。G2 としてはずっとシャワーをしっかりホールドしてるのだ。シャワーをホールドすると A はリテイクも簡単だし、オーブのコントロールも取れるしで一石二鳥なのだ。その重要なエリアであるシャワーに対して付き合わずにショートとフッカーコントロールを主に言っていくのがフナティックの特徴なのだ。ここで強めのフッカーコントロールの圧をかけたところで、ショートドライ進行なのだ。ダークの読みの鋭さが出ました。ただ G2 はここでも前に出る。ある程度まで入れた段階でリジー裏はボースターが見てるのだ。3人が来るところを抑えていますが、ここでシャワープラウラー流しつつ、ここでもゆっくり待ってるのだ。ここで裏多いのが分かったからボースターが TP コールしてるのだ。そしてラーク役としてクロニクルがランプに残ってるのだ。ここ多分なんだけど、ボースター打ち合いながら星の方を見ても高なきゃってなってるから集中できてない気がするのだ。しかしここはヒロ打ち直して横からトレント、もうこうなると時間もないしフナの勝ちなのだ。解除しに行くには時間がかかります。だんだん時間がなくなってきました。リジーと合わせてダーク、このラウンドはボースターのナイスコールだったんじゃないかなって思うのだ。ボースターの頭の中では、このラウンドはアクションとしてはビーロングスモークのフッカー本当だから4ラウンド目にかなり近いのだ。このアクションだけだとかなりデフォルトっぽくて、まだ寄せるようなアクションには見えてないのだ。でバイパーしか見えなかったから、これはただの B デフォだなってなってるところに 0.5 巡目の B ラッシュなのだ。 0.5 巡目っていうのは、ホントみたいなリキャスト40秒のシグネチャーアビリティが上がる前のラッシュのことなのだ。ちなみに1巡目っていうのは、開幕から40秒経った1分から50秒あたりのことを指すのだ。ここまで基本ゆっくりだったし、ここでの 0.5 巡目ラッシュは読めないのだ。ここの TP からのレイズウルトでのリテイクはかなり熱いのだ。だからこそできる相手はどこを打ち抜くか。アタック体力が少なかったので爆で飲まれましたね。そうですね、残るはアルファイアとボーサー。インセンディアリー構えた瞬間でした。さあボーサー
アイシー、これはチームを救うナイスクラッチなのだ。結構マクロ的にはフナティックうまかったなって感じなのだ。解除成功、2対4。ボスさんも最後のワンワン。このラウンドもさっきマクロ的に分かってて印象も良いから同じ感じの作戦で、月光ウルトもあるし押し切れるでしょうって感じなのだ。窓を取得していくのはフナティック。ここにはジャッジ、頭一個打ち抜いたのはダークでした。ここでさっきレイズが TP してリテイクしてきたのを思い出して、ダークがそれケアでフッカー前まで下がってるのだ。今回読みは合ってたけど倒されちゃったのだ。ただまあダーク体力なかったし、サイトにはスラッシュあったから、サイト入るよりこっち行くのは正しいと思うのだ。人数状況が分かりましたけれども、窓から飛び込んでくる相手にはシーズを加えて、しかしカウンターのスラッシュを飛び込ませて、クロニクルがサイトと CT で2キルしたから勝ちなのだ。フナホンと強いのだ。今回はまた0、3、1、1のデフォルトに戻したのだ。冷静に打開できたフナティック、素晴らしいです。ただ第一マップでもそうだったんですけど、マップが変わってもアルファイア、アルファイアです。フラッシュ使って3人ピーク、これ何人ダークが見えたかですね。ここでシャワー側のフォントに反応がないことと、フッカー前でのアクションを見て BOE と考えて順当に A 行くのだ。まあ、足音的にピークをしてきているというのが分かっている以上、フナティックは余計なワンをする必要はありませんよね。ただ今のアクションを取ってすぐに A 側に人数を寄せる事実、素晴らしいです。DG スタート。実はこうやって A は徹底して接地支援してくるチームなのだ。本当に G2 は教科書みたいな動きしてくれるのだ。ヘブンにフナティックはそれに対してとにかくゆっくり待ってるのだ。この車線はなかなかヘブン側からは警戒できません。ランプ2からのプッシュ、ブラストパックを使いながら、さあこのメインウェポンは回収できません G2。 あ、無理やりランプを剥がしに行きましたね。さあそして設置、そのタイミングでアルファイアが、ここ神スタンなのだ。気持ちよすぎるのだ。アルファイア挟んでいく、そして正面はダーク、ダークのダブルキル、凶暴なアルファイアがまだ前に出る。フナのアンチエコのさばき方はマイナーって感じなのだ。タイムアウト明けなのだ。G2 としてはシャワーのコントロール取れてて、設置も遅延できてて、セオリー通りにやれてるのに A ショートをうまく使われて負けてる感じだから、 A ショートへの回答をどうにか出したいということで、タイムアウト明けで A ショート高めレイズを置いてるのだ。その他の A ショートへの回答としてはバイパーを A に持ってくるとかもあるのだ。6対2。今回フナティックはフッカーデフォっぽい形なのだ。アイシーはここは手前に張り付きました。そして B ロングはバイパーズピット、落ち着いたマクロからのスタートです。あ、その代わりに毎回ここでフッカーフォント入れて取得して、イーロンはピット炊かれてるって情報を取れたのだ。ここフッカーの取り返しを2人でガン待ちしてるのだ。支援をかけていかないといけないというのが難しいところですね。あ、そしてトレイルブレザーの位置をダークも把握しましたね。ここでショート手前警戒してプラウラー入れているの分かったから、スタンとゲロ入れて引かせてるのだ。アイシーの位置バレてますね。アイシーの位置プレッシャーをかける。もうピット、これで A ショートのコントロールも取れて、フッカーのコントロールも取れてるから TP 使って最終 B を見据えてるのだ。スネークバイトでしたね、失礼しました。モッシュピットは現在アルファイア残しています。まあ、弱体化中に削りたかったという考えでしょう。そしてプラウラーでチェック。 A のアクションで、ここでウィングマンをスパイクも出せずに流してフェイクにして、 TP で B なのだ。まずは A のプレッシャー、そこからワープを伝って、ここでもしっかりクロニクルが楽役として残って、足音の情報とかを取りつつキルチャンスも狙ってるのだ。ジョフィープラスバックで入ってくるところ、ここはダークが中を捉えたが、今度はリーフがバイパーズピットから出てくる。トリプルキルで抑えてきた。これはちょっとリーフ強すぎなのだ。ウィングマンフェイクぐらいはもうこのレベルの試合だと慣れてるから、そこまでがっつりは引っかからないなって感じなのだ。りますが、現地からの映像の状況を確認しております。さりげないキルも強いクロニクルなのだ。チャンピオンズファントムの輝きがすごいのだ。今のショットもなんかありそうでしたか。今のクロニクルならジャン頭抜くんじゃないかってちょっと思っちゃいます。このラウンドでフナは初めて開幕浴場行くんだけど、これはまあ相手のレイズがウルトあと1ポイントだから、
そのオーブ回収に対してカウンターしようよって感じなのだ。 G2 としてもそれをかなり警戒しておは取ってないのだ。ちなみに A 賞と見てもらったらわかるんだけど、今回クロニクルカーテンミスって切れてるのだ。うまく逆手に取った戦略です。コウント、これ壊してくるのは、ここで相手に2個目のスモークを抜かせれたから一旦エリア取れてないけどよしとしてるのだ。これ以上スキル使って取りに行くのは割に合わないっていう判断なのだ。そして今回は B ロングにバイパーがスモークを焚いていて情報遮断することができてるのだ。まあ G2 の考えとしては、まあダークにオーブを取らせたくないというのも、奥から1巡目でゲットウールと使っての A セットなのだ。今回スクリーンが短いですね。スラッシュとプラウラーでシャワーを挟み込んでストックなのだ。 G2 も捕まらないようにちゃんと下がれてるのケアしてるなって感じなのだ。このトレントのキルは木抜きと木バレボで1キルずつなのだ。ブリムと違って木の時間が短いのはアストラの欠点ではあるのだ。ここにキル持ってけるのは効いてないのだ。残るはボーサーとダーク。ボーサワンオーツウィングマン壊して、弾が少ない。ボーサーワンオーワン、しかしここはジョナピー、ワンチャンありそうだったけどドンマイなのだ。これで6対4。改めてミニマップご覧ください。さあここからです。今回は全員での B コントロールからスタートなのだ。フッカーの星は回収スモーク用で、サイト上のオフアングルとかそういう厄介な射線を回収スモーク1個である程度ケアできるのが強みなのだ。シーカーを上げたのはジョナピー。このラウンドではうまくアイシーとの組み合わせで、ここでボースターが TT ケアで TT に星を置いてるのだ。こういうとこで片方のエリア、今回は B ロングにちゃんと人数かけて守る。 G2 は割と徹底してバインドのセオリー通りな感じの守り方なのだ。まあリーフも使えないですから B をどう守るか、 A に侵入するにはここも G2 うまくて、1巡目のタイミングで A ショート高めに木を置いて、それで A ショート一切水にシャワー2人にしてるのだ。9ラウンド目で高めレイズを見せてるのもあって、ここの A ショートスモークはかなりの圧になってくれるのだ。フッカーの鳥も鳴いてなかったし、 G2 は A かなと考えつつ、 A ショートの木が晴れるちょっと前にシーカーで情報確定させに行ってるのだ。この TP については歩いて寄ってもシャワー側に好き放題されちゃうし、よりも死ぬほど遅いから結果的には死んじゃったけど悪くはないのだ。シャワー側のキープができているため、スラッシュを打った。ボーサーが裏から回る。バックサイト、ヒットしたアルファイア。そこにショーストッパーではなく、自ら倒していきます。見えた。アスタリはしませんでしたね。ボーサーの裏取りはどう機能するか。このタイミングのボーサーの裏取りは呼びにくいですからね。ウィングマンを止める手段は、まずはボーサーの射撃、ダークのカバー、グラビティウェル、ハフレ止めた。この 2V 4かけるのマジでダークって感じするのだ。なんか一番難しいポジションでしたよね。今回はまた最初は0、3、さあ前半の最終ラウンド1のデフォルトの形なのだ。おいい壁抜き当たってますね。体力疲労41まで削られました。ただ先ほど G2 はかなりのアルティメットを放ちました。このラウンドではコズミックディバイドからのスタートになるかもしれません。ここでシャワーホンと入れて今までと同じですよって顔しといて、 B ロンドライ差しに行ってるのは IGL 名って感じなのだ。ドライの差し方上手すぎなのだ。ちなみにこの B ロンドライもさっき教えた船の略卓で、1個前のラウンドで G2 は B ロンがっつり使ってきたから2回同じことはしないだろうって感じの考えもあると思うのだ。あとは純粋にオケが出ないとかそういうのもあるのだ。レベルが世界最高レベルに高いからこそ、相手は一度見せた作戦はすぐに対応してくるし、だからこそその対策を読んでさらに対策してしたりとか、その略卓とか高度なこともできるのだ。ここはフッカープッシュだから CT をしてエリア広げてるのだ。ここでコズミックディバイド切られると窓から降りるのも大変になります。お、ジョナピーは見えたようですね。クロニクルがしんがりを務める。クロニクル黒様強すぎなのだ。ここはバーリン武器を持ち替えて、
アルファイアの位置は気づけません。いい位置入れましたね。おっ、もしかしたら銃口が見えた可能性あります。まあもうノータイムなのだ。それか1点を見せ、このラウンドはボスターの IGL B ロンドライマジでよかったのだ。本当に天才的に IGL うまいから IGL やりたい人は船の試合全部見るのだ。オービタルストライクでフィニッシュ。見事なラウンドだったのだ。飛んできました。4対8の折り返しです。お母さんとあとおばさんが今回ここからはコース交代して船キックの守りなのだ。B1 人の A 賞と4人ドライプしかなり熱いのだ。フッカー前についてはカーテンで厚かけれてて、しかもこのカーテン A 色 B に届いてて、こんな感じで線切って進行してカーテン下ろしてザボーイズできるのだ。って聞いてもクアドラピークで瞬殺なのだ。ジョナピーの位置、ここ黒に来る。ジョナピーが倒されて裏からぐるっと回ってくる。オーブ回収、この B ロンファイトでに1トレードになるのは IC とバーリン強いなって感じなのだ。さあここでどこまで取るかですね。ウィングマン設置は通常のポジション。横にはヒロがすでに張り付いているか。これでバレましたね。うまくチェックした。カバーのディジ、後ろからアルファイアのカバー。体力少ない、トレントはどうする。フラウラーで中をチェックします。体力が少ないのはアルファイアもですからね。もうウィングマンありません。リフダブルキル、ここはボーサー。最後のスモークを張った。時間はある。リローのタイミング、トレント抜けるか。駆け引きがちはトレント。おお、そこで行かないんだ。リーフの2キルめっちゃ強かったし、最後のトレントの駆け引きもうまかったのだ。ハーフ G2 はボースとのバイパーだけラークさせてのビーロンラッシュなのだ。後半のファーストは G2 が取りました。ただ先ほどセカンドフナティックが取った盤面もありました。今回フナティックがプレッシャーをかけるディフェンダーサイド。ただここは出待ちをしていました G2 が一旦は人数状況を有利にします。この辺りは前回のレビアタンとの試合でも見えましたよね。できるだけこう人数を集めて勝負をしに行く、もしくは集めてくる相手をこの、ま、カバーを取り合って削っていくという動きです、うん、あやっとこう G2 のやりたいことができていますよね。そうですね。お、いいタイミング。ボースターとしてもロング上がったという情報を取りました。ただ後ろ警戒しているのはもうバーリンです。ここも一切サイト入らずにオール B ロングなのおもろいのだ。ウィングマンあとはもうモロトフとモク抜きで遅延するだけなのだ。空にしました。解除は相当難しい局面ですよね、ま、全員メイン力ですから、はい、ここも G2 の特徴ですよね。中には配置しないです。しかも遅延アビリティも豊富ですよ。モッシュピットがまずは飛んできます。まだインセンディアリーもスネークバイトもあります。アビリティを使わせます。インセンディアリーの餌食になりました。ホーンと合わせてヒロの位置を特定。見事パーフェクトなのだ。実さすがの一本です。実しっかりとラウンドを取っていきます。今回フナティックはワイパーを A に持ってきてるんだけど、これは TP でのフッカーカバーとかをできるようにするためで、そのための A ショートコントロール要因としてワイパーを A に持ってきてるのだ。相手のバイパーカーテンに対してポイズンクラウドを上げることで A ショートのコントロールに抵抗できるのだ。そして今回は広めに展開してるのだ。タイミング合わせて、あ、出てこない。あ、スティンビーコンの音、スティンビーコンの音で気づいた。手前のラインを取ってオーブ回収、スラッシュまではあと一つ。ショートのチェック反応はありませんでした。そこからラインを上げていって、このアウトローは刺さりそうな体力とは言っても、ボースターは今150ですか。唯一、まあ、クロニクルとボースターが今体力150なのでアウトロー圏外ではあります。ボースターも立ち位置の取り方難しいですからね。これフラッシュ、
アストラってフッカー守りかなり優秀だなって感じなのだ。これでしかもワープの可能性も匂わせた。一方のエルボはどうだ。ここはうまく挟み込まれちゃったのだ。2人さあこれ設置を通したことでスラッシュ上がりましたよ。スラッシュをエルボーに流していくトレント、スモークを返したのでこのドアから出ることはできない。アルファイア崩しかありません。ここはトレントを抑え切りました。マークをなっちゃうともうきついかなって感じなのだ。今回に関してはサイトから挟まれてフッカーが死んじゃったのもあって TP がうまく刺さんなかったのだ。まあどんまいどんまいって感じなのだ。結果綺麗にヒット。どうするクロニクル、誕生日プレゼントのお見舞い。ブンボット反応した。右側限界だ。どうするクロニクル。打った上でワープ越しにアビリティを投げても引かない事実が、ね、フナってマジでバッキー好きだよねって感じなのだ。まあバッキーってかなりワンチャン力の高い武器だし、一回見せておくと相手が今後ケアするためにスキル使ってくれたりとかもあるから、今後のラウンドへの布石にもなるし強いのだ。あとこれちょいネタ話で個人の意見なんだけど、 NA の方って角待ちショットガンは視聴者軟弱っていう風潮があって、マジでショットガンを使わないからショットガンに慣れてないみたいな話もあるかもなのだ。今日のリノリの黒様はヒーローバイだったけど、ジョナピー強かったのだ。簡単には拾えないですね。なんだったらもう拾わせないようにこうロックし続けた方がお得ですからね。裏からバッキーで詰めました。バッキーで詰めるっていう表現が正しいのか。フラッシュ武器は回収させません。ここはリーフのアウトローです。ウィングマン設置で、さあ同点に追いつくチャンスを作り出したのは G2 です。リーフの射線の通し方は本当に偉いですね。最近はずっとセンチネルがメインということもありますから。ここはリーフ、まあ、当然このロングレンジできないですよね。リロドン、アルファイアも笑っています。分かってもいけないんですよねこれ。これ来るよ来るよと。ただ落としてもアウトローです。おスクリーンをもらったが、あやっぱり苦しい。クリックショット、まあまあまあエコ出し時なのだ。そしてのここでフナがタイムアウト取ってたのだ。どこかね、ウルト状況的に G2 はブリムウルトがあるからセットラッシュや遅延が狙えて、フナキックはスラッシュがあるからリテイクも狙えるって感じなのだ。そして今回の配置は基本ピストルと同じなんだけど、今回はビーロンゼロにしてフッカー2枚の配置にしてるのだ。 G2 はビーロン無テイクからなのだ。基本 A ショートとシャワーに1人ずつ置いて詰め待ちしつつビーロン部から取りに行く感じなのだ。同点に追いつきました。ここでシャワーファストじゃないってなったから A ショートプッシュなのだ。ああここはヒロヘディングが失敗。リーフクロニクル落としました。フナは守りでも A ショートとフッカーのコントロールに力入れてるのだ。ただそのままダークか。情報取りに行きます。そしてショートは2人、バーリーの足音が聞こえた。これ抑えれますよ。ダークとアルファイアでナイスフッカープッシュでブリムやれたのだ。これでアルティメット切れなくなりましたし、スモークも張れません。アルファイアのスラッシュをどうさばくか。ヘイブンの絵を詰めた時のような戦い方を講じてきましたね。フナティックブラウラーと合わせてスラッシュを展開。バックサイトもクリアしました。これサイトなんか空いてるのが分かった。これであればエルボーとディフェンダーサイドは確定情報。そうですね、しかもアビリティを集中して集めて解除に向かいます。ただ解除位置的には干渉が一応できます。ウィングマンの解除を狙うか。ウィングマンに委ねたがディフェンダーサイドを崩したのはヒロ。ダークそして最後綺麗なリテイクだったのだ。自ら押し込んでいって情報を取りましたね。そうですね、
先ほども言いましたが、いい場所を見る場所をこう限定するような取り方をしましたよね。ここで G2 は2回 A ショートプッシュ刺されてるから、それの対策でウルトで A ショートラッシュなのだ。そしてフナティックはさっきまでビーロン強く使ってきてたから、逆に今回は来ないでしょってことでビーロンプッシュの形なのだ。フナは本当に相手が1個前とかでがっつり使ってきたエリアに対して逆にプッシュとかしていくの好きなのだ。ビーロングを詰めていきます。そうなる前に早い段階でセットプレーですよ。ショートからのプレッシャー、ランプにオービタルストライクからの設置、しかも後取りでこれシャワー取れますから、 G2 としてはかなり良い形です。ジョナピーが耐える必要があります。ショーストッパー持ってる。ダーク落とせば、しかし落とせない。ディジ手前 IC、これはうまくプッシュ噛み合い忘れたなって感じなのだ。ショーストッパーを切らなくていいか。バイパスビットとなればダークも切る必要があります。ショーストッパーを切っていった。ショートではアルファイア、浴場にはショーストッパーペイントダウン、出るしかないところはヒロが抑える。ナイスラウンド取得なのだ。効率的なリテイクですね。いや正直このラウンドそのここで G2 が2回目のタイムアウトを取ってたのだ。このラウンド G2 としてはオーブ1個で月光のウルトが上がるから、とりあえずオーブ取りたくてシャワーテイクからのスタートなのだ。フナがシャワー全然強めに取ってきてないのも分かってると思ってるのだ。間違いなく強力な一手ですね。第19ラウンドG2 は今回はシャワーテイクのデフォルトの形なのだ。オペレーターの運用は B ロング、その間にアルファイアオーブを回収していきます。一方こちらはトレントはスラッシュアップです。やはりこちらも攻めの、ここでシャワー取得してオーブまで取れたのだ。そしてバイパーにアンカーさせてローテなのだ。最後まあ復活はいないだろうと判断してもいい。ちなみにこのアングルをレイズで取りに行ってるのはかなり強気なのだ。もしかしたら B ワープも考慮しているかもしれませんね。そうですね。浴場のポイントに引っかからないようにクロニクルが立ち回っていきます。失礼しました、リーフが立ち回っていきます。クロニクルがうまく体力削ろうかと顔を出したところ、逆に削られましたね。そこからの B ローテを狙っていきます。このマップはロング側からの進行がないって分かるだけでもかなり守りやすいですからね。一発あえて打って、ここでフッカーアクションかけての最終 A の予定なんだけど、ダークの B ロンプッシュのおかげでフナはほぼ A 確定できてるのだ。だ鳴らして、ただフナックは A です。今疑っているので一度取られた。アイシーダークとのタイミング、これ勝つの IC 強すぎなのだ。オペレータードロップ B ワープの線も考えられます。クラッシュ避けたアルファイア、ウィグマンも壊してスラッシュもさばいた。これ時間ないぞ、残り13秒、ウィングマンはもういない。体で設置する必要がない。抜いていけるかヒロ、アルファイアがトレントを倒した。4対3、設置は通っています。ショーストッパー、これはヒットしたが倒すまでには至らなかった。2-on-2 1-on-2です。遅延アビリティはないですけれども、こうなってしまえば状況はかなり今 G2 が有利です。まあこのラウンドに関してはそこのレイズ対決の勝敗だったなって感じなのだ。バックサイトにいました。9対10です。B が取られた代わりに A が取れていたので、このラウンドは初見だとなんでってなると思うんだけど、多分フナティックが VSBLG の試合とかからの分析の結果なのだ。先手を打ったのはフナティック、ショートにバイパスビットです。まあ武器が苦しいのはボーサーでしょうか。今回スペクターです。ダークはここはワンピック取らなければいけない立ち位置。フラッシュ合わせ、スモーク合わせてディジーを投げていきながら中を取っていきます。ここシャワーオンリーでショート側の車線切り筒の A ラッシュなのだ。レイズがヘブンに乗ることでしっかり CT まで取得してるのだ。集中して人数を抑えています。 IC 体力15、シーズモッシュピット、ジョナピー動けない。スラッシュも飛んできた。ただワンピック取った。よく取りましたね今の。 BLG 戦でもフナは A ショートピットだったから、多分 G2 はそれを見てピットラウンドに対策持ってきたのだ。 A ピットだと A2 人になるから、それ読みでの CT まで取りに行くシャワーラッシュなんじゃないかと思うのだ。
バイパーが最初いる位置も完全に裏だけ見る立ち位置だから最初からやること決めて多感強いのだ。G2 が取ります。しかも昨日も取った。これは G2 の素晴らしい作戦だったのだ。組み合いもあったかもしれないですね。今のスラッシュを打ってこのラウンド G2 はまたビーロングデフォの配置に戻したのだ。ジャンピック同点に。そしてさっきのラウンド G2 がシャワーがっつり使ってきたからまた例のごとくフナティックは逆タクでシャワー来ないでしょ読みのプッシュなのだ。ああフナティックにしては今までにあまり見せていなかった強力なエリアを抑えに行くという戦略です。ただこのオフアングルは気づけないでしょう。リーフ、まあそのプッシュはリーフがオフアングルでしっかり警戒してて2キルなのだ。リーフですね。こうなるとこのラウンドはもうしんどいのだ。カバー取れて1トレードにできてたらまた変わってたと思うのだ。まあフナもどっかでバイパーかブリムが詰め待ちしてるだろうなとは読んでたと思うのだ。モッシュピットペイント弾で抑えてきます。シャワーは徹底して抑えてますね。ここはアイシが打ち倒し、クレジットがないフナティックはここはキープせざるを得ません。これで逆転ですね。まあおとなしくセーブなのだ。次、まあ、何かしらコズミックディバイドを使いたいという考えはあると思いますけども、やっぱりリテイクの際には使いたいものではありますからね。まあ、今ボーさんも話し込んではいますけれども、どこを抑えるべきか、まあ、冷静にここから考えなければいけません。オペレーターが出せるか、それともやはりアビリティを使わせて入ってくるのであればもうそれはもう仕方なく入れさせて。ヒールさんとソバメロさんと一緒に見て話してたんだけど、このラウンドからちょっと G2 雑だし謎だなって感じするのだ。シャワー取り入れてさっきプッシュ潰したし、シャワーアンカーなしにするまでは良いんだけど、こっから B の方座割りに行くのかなって思ったらそのままエイで動きに対するカウンターですね。シーカーも使わずに A ショートオンリーのラッシュで別に通すための布石も打ててないと思うし、相手はフェードウルトもアストラウルトもあるからこれはさすがに通らないよねって感じなのだ。バイパーの位置も A ラッシュするにしてはかなり変な感じするのだ。多分コミュニケーションエラーかなんかが起きたのかなって感じなのだ。もしくは A ラッシュフェイクで即 TP して B だったのかなって感じするのだ。その予定でただ流すだけだったはずのウィングマンにスパイク持たせてブランとさせちゃったって感じに見えなくもないのだ。どちらにせよ何かしらのミスがあったのは確実だと思うのだ。生じていたとは思いますね。このラウンドもさっきの変な落とし方引きずってる感あるのだ。どうするボースター、ここには3名。スティンビーコンスタート、逃げるのが少し遅れた。ボースターの体力はもう見えた。ここでリーフが死んじゃってきついなってなって、しかも B3 ですから守る体制作りができています。ビーロングにトレントが圧かけてビーロンにヘイト向けてるタイミングでのフッカーオンリーでの B ラッシュなんだけど、盤面作れてないのにフッカーオンリーのラッシュはこれもさすがに通らんよなって感じするのだ。そもそもリーフが死んだのが良くないっていうのはあるんだけど、にしても雑だなっていう話をしてたのだ。ただまあこれはあくまでも自分とキールさんの感想なのだ。チームエース確かにね、今までのラウンドでボースさんここで最終ラウンドなのだ。フナティックはこのラウンドシャワーカウンターの構えなのだ。 G2 はレイズウルトとデッコウルトがあと1ポイントだからシャワーに大太りに来るの呼んでるんだと思うのだ。さあそして下がったタイミングでこれまだ見せてないカウンターありますよ。 B 側ワープを伝ってスラッシュが飛んでくるかもしれません。この究極に追い込まれた。ここのプラウラー反応でカウンターなのだ。フナティックが動いた。ディジースタート、そこに合わせていく。ダックジョダピートレントのカバー、モッシュピットスラッシュによってどこにプレッシャーをかけるか。裏を待つ正面を。これ思ったより多くてトレード負けちゃったのだ。スカイと比べてフェードだとこういう当たり合いは少し弱いのだ。ただその他の情報面とかではフェードの方が優秀だと思うのだ。フナティックの戦術をさばいた G2。 安全な設置ですね。ここ相手アストラウルとあるからシャワー引くよりちゃんと前でカバー取り合った方が良くないって話もしてたのだ。
コズミックディバイドにかけたスネークバイト、インセンディアリをまずは誘います。この角度あるか。ただリーフのポジション取りが偉いですね。抜いた、抜いた、これはチャンスが出てきた。ちょっと分からなくなってきたぞ。まずは解除、ダメージアビリティは問題、触れたか分からない。クラッシュ、クロニクル、クロニクル、クロニクルの誕生日クラッチなのだ。 GG、 この試合は誕生日の黒様が最強すぎたし、ブラックマーケット型フライナイフも赤くなってる激レア演出だったのだ。最後の3ラウンドは少し微妙だったけど、残りの21ラウンドはかなりレベルの高い試合だったと思うのだ。というわけで今回はここまでなのだ。ご視聴感謝なのだ。高評価コメントよろしく。それでは、ハギュー。